こんにちは、あいです。いよいよ6月となりました。これから梅雨のシーズンが始まります。今日はその梅雨のシーズンをうまく乗り切るためにペチュニアの切り戻しの作業を行いたいと思います。以前動画に上げたペチュニアの寄せ植え、そしてペチュニアのハンギングバスケットをまた使ってみたいと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。今日はこの2つのペチュニアの切り戻しの作業を行っていきます。まずは寄せ植えから行います。この寄せ植えの作成日は4月26日ですので、1月ちょっと経っていますね。そういう可愛いペチュニアが今すごいたくさん咲いてるんですけれども、梅雨入り前にカットして、また再び咲かせたいと思います。ラブリーアイですね、一重咲きのペチュニアから切り戻しを行います。だいたい目安として株元から3分の1から半分、そのぐらいの間を目安に切りたいと思います。とりあえず半分ぐらいのあたりで切っていきます。切るときは長い茎の下から半分ぐらいのあたりですね、この位置でカットします。葉と葉の上のところですね。このように伸びている茎の半分ぐらいの位置ですね。葉の上っていうのはこういう葉の上の位置ですね。こういうところでカットします。まずは一重咲きのラブリーアイをすべて半分ぐらいの位置にカットしていきます。続いて八重咲きのペチュニアもありますね。節から枝が少し多めに出ているところがあるので、そういうところを見つけてカットしていきたいと思います。茎がこうあるのよく見ると、ここにたくさんいい芽が密集しているので、この部分でカットします。ペチュニアは先端にお花がどんどん咲いてきますので、この下の方のお花ですね、こういったものが花柄になりますので、普段のお手入れではこういう下の部分の終わったお花はカットしていくようにします。ちなみに品種にもよりますけれども、だいたい一重咲きのペチュニアの場合は、切り戻しをしてから3、4週間ぐらいで咲きます。そして八重咲きの場合は、切り戻しをしてから4、5週間ほどかかります。八重咲きのものは一重咲きよりも 1.5 倍時間がかかります。全体的に半分ぐらいの位置、そして八重咲きのものはいい芽が出ている場所でカットしています。そしてバスケットにシレネという植物とアルテルナンテラを使っています。アルテルナンテラはこのままでいいんですけれども、シレネが少し伸びている場所ありますので、切り戻しの作業をしてすっきりさせたいと思います。シレネも、加湿が好きではありませんので、伸びすぎて混み合っているようなところをカットしていきます。シレネはだいたい春から初夏ぐらいのお花になりますので、たくさんはカットせず、こんな感じで少し残しています。切り戻しが終わったら、株元に置き型の肥料を追加しておきます。その時に、ちっちゃい株だったペチュニアも、このぐらいですね。矢沢先生の細芽ペチュもこのぐらい大きくなってきていますので、お花も咲いてきたので、また寄せ植えに使ってみたいと思います。続いてハンギングバスケットを行います。これも以前の動画で、ペチュニアを10株で植えるハンギングバスケット、そういった動画を上げたんですけれども、その時のものですね。全体の感じはこんな感じで、10株でしたけれども、結構大きくお花も伸びてきています。それではハンギングバスケットも同様に切り戻しの作業をしていきます。切り戻しをする場所は、さらに今回は下目のあたりにしようかと思っています。だいたい苗の3分の1のあたりでカットしちゃおうと思います。こんな風に途中で、いい芽が出てるなという部分がありますので、この部分でカットするようにします。この長く伸びた茎のこの位置でカットします。下からグググって伸びてきていますけど、またすぐ伸びてくるので、この下の位置ですね、この位置でカットしちゃいます。ここですね、この位置でカットしちゃいます。下から見て葉が茂っているところでカットします。伸びているところの下の位置でカットします。下の段のペチュニアももうかなり伸びてきていますので、この位置のあたりでカットしちゃいます。
葉をカットして、こういうちょっと下の方で枯れてしまっている葉っぱとか黄色くなっている葉っぱなども混み合うと蒸れの原因になりますので、同様にきれいに処理をしていきます。ペチュニアもカットして切り戻しをしてこんな感じですね。続いてこれを今度はカラーリーフも行っていきます。サイドに2株ヘリクリサムを入れています。こういう感じのお花が咲いています。ヘリクリサムも結構伸びていますので、短めの位置でバッサリカットしていきます。もう全体的に3分の1ですね、半分から3分の1、そういった場所でカットしていきます。またすぐに葉っぱがどんどん出てきますので、塗りすぎていったところはカットして形をきれいに保ちます。反対側も同様に行います。それから使っている植物が、あとはハゴロモジャスミンとユーフォルビアですね。ユーフォルビアはそうですね、少し伸びていますので、ユーフォルビアも短めに切り詰めます。ユーフォルビアはカットするときに白い液体が出ますので、手がかぶれやすい方などは手袋をするなどしてかぶれないように気をつけます。上の段も同様に行います。ハゴロモジャスミンも、この辺りが先端の部分、お花が、すごく咲いて、香りがすごい良かったんですけども、このお花が散った後に乗りますので、この花柄のところをカットしていきます。ハゴロモジャスミンの場合はつるの動きが特徴なので、特に短めには切らずに花柄が出たところだけをカットします。切り戻しが終わったので置き型の肥料を追加します。せっかくなので古い水苔を取り除いて新しい水苔を貼り直します。カットして気持ちもすっきりしましたので、梅雨の時期を頑張って乗り越えたいと思います。